はい、どうもこんにちは。カーネルです。さあ、続きやっていきましょうか。前回はね、このジョクの対数やったんですけど、浮上の対数と同じ、最後ね、ボスだったんですが、かなり苦戦したという感じだったね。いやー、もう10件がちょっとな、当たり判定なんかおかしいよなっていう感じではあるんだけど、そこはしょうがないとして、次はですね、前回最後に手に入れた沈黙の雪渓に行きたいですけど、これね、でもね、この1個上にサビの幽谷が来てるってことは、こっちの方が難易度低いんかな？どうなんだろうね。ちょっとわからないんだよな。これを見た感じ、雪のマップぽいから、で、こっちのが確か、なんだっけ、干上がった海溝ってところの、雪マップよりも前に来れるマップからゲットできる、真相のではあるんで、こっちのがなんか、難易度低いんかね、おそらくだけど。はい、ということでね、一応、攻略サイトではこっちのが上に来てるんだけど、こっちからやりましょうか。さあ、やってきましたね。深層サビの幽谷ということで。干からびた海溝のように、あれですね。なんだろう。幽谷っていうくらいだから谷みたいな感じになってるね。で、今回は、3つあるんで、多分、この鍵を3つありますね。やっぱ3つか。3つか。3つは結構大変なんだよね。で、確かこいつの、ここのステージは確か、誰だっけ？偉そうな吸血鬼だっけ？の、イベントを回収できる、ステージになってますね。印が出てるところ、確かなんか、なんだっけ？ロスを倒してくれっていう話だっけ？確か。っていうことなんで、一発目からロスを倒しに行きましょうか。まっすぐってことになりますね。なんかガラクタみたいのが、ガラクタって言うからちょっとあれだけど、こいつだね。こいつだね。ただこいつをやれっていう、そういうことらしいね。上からドーンということで、確かにこっちの方が HP は低そうな感じはするね。わかんないけど、 あっちの方行ってないからわからないんだけど、武器変えてないよな。武器変えてないね、前回と一緒や。さあ、こっちにも道があるね。なんか、道がなんか結構、違う、こっちをやりたいの。違うんだって。違うんだって、もう、こいつらに竹が。めんどくさいな、ちょっと。そてあっちの炎吹いてくる方の方に竹がいって、おい、ちょっとあいつうぜえな。おい、早速真相の鍵ゲットしましたね。おい、何してくれとんじゃお前。しかも痛いし、なかなか痛いし、これは壁感知しないよね。いや、生きとるやんかい。くそ。 こいつらも硬いな。消えただけか。なんか発生したんかと思った。さあ、血液ありましたね。デイビスって言ってるってことはヘルメスの血液 D ですね。一応これでヘルメスは血液全部ゲットしたってことになるね。さあ、どっちに行くかって感じではあるんだけど、なんかあっちの方が繋がってそう、奥に。わかんないけど。
こっちはこれでなんか終わりそうな気がするね。デカブツが2体いるだけで、いやーデカブツ硬えなー。本体のデカベって地味にさ、バックアタック取りづらいからね。さあ宝箱守ってますが、あーでもこいつはあれか、ちょい強マン、ちょい強マンかこれは。さあこれは何でしょうかね。スパイハンダー A。これは多分両手剣だね。まあ両手剣は使わないからまあいいでしょう。あんまり重い武器使わないんだよね。さあこっちはやっぱり道が続いてますね。あちこちになんか復活しそうな匂いがプンプンするね。やっぱ復活したね。ちょっとだからその一発目で当たんないのが辛いんだって。サンドストームと言いたいところなんだけど、サンドストームじゃねえんだよな、名前は。名前ちょっと違うんだけど、じゃあれつけないとダメだな。ロイヤルハートね。まあつけてもな、場合によっては敵によってはダメなんだけどね。あーこっちの道は、おお、びっくりした、びっくりした、まだいたの。もうすぐで、ね、中ボス臭いかな。干上がった開口で中ボス枠って一体誰になるんだろうね。ちょっとわかんないんだけど、さっきのあの赤江戸のやつとかは確か干上がった開口で出てきた敵だったと思うんだけど、敵はあいつだけか。あいつがいいのか。さあ中ボスですね。さあ今回一発目の中ボスは赤色のやつだったね。案の定赤色のやつだったね。ただ一体だけか。そんなわけないよね。あそこにさりげなくだけどいますね。めんどくさいやつ、やつからやらないとな。いやこんなとこにもいんのかよ。ちょっと待って、硬いんだけど。ちょっとなんでこれ硬いの。硬くないこれ。なんでこんな硬いのこいつ。嘘でしょ。これであの痛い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 。なんでこいつこんな硬いの。地属性つけてるのがダメってことなの。耐性があるみたいな。あーくそ、終われ。よし終わった。あやっぱこいつらあれなんだね。メインで倒しちゃうともう消えちゃうみたいなあれなんだね。いやあいつらはちょっと硬すぎなかった。なんならさこいつらメインの方が柔らかかったまであったぞ。さあ、あっさりまっすぐの方がクリアしたんで次どっち行くかだね。まあこっちから行きましょうか。前回もなんかあれだよね、あっさり片方クリアしたっていう感じだったよね。逆にもう片方の方はなかなか苦戦したみたいな、ちょっと時間かかったみたいな感じであった記憶があるんだけど、ただなんかまっすぐが一番長そうな感じではあるんだよね実際問題。まあどっちにしろ硬いは硬いけど、なんだろう、あの中ボス専用で HP がクソ高かったんかな。なんかめちゃくちゃ硬かったよねあいつら。あいつはご丁寧に待ってくれたね。敵によってはこの
バックアタック終わった瞬間に攻撃をしてくるっていう超頭いいやつがいるからね、うん、あれはびっくりしたけどね。天才かと思った、戦いの天才かと思った。さすがにあれもう鍵ゲットしちゃったねあーやっぱ地属性ついてるからってわけじゃないな、あいつが偶然クソ高かっただけだね。やっぱりもうゲットしちゃったね。ってことはあっち行ったらもう中ボスなんかな。トマトおでんパントマトおでんパンってさ、なんかさあんまり言いたくないけどさ、まずそうじゃないなんか美味しそうな感じしないんだよね。さあ今回の中ボスはあいつか、違うね、あいつらか、どっちだ。まあ、とりあえずやってみないことにはわからないから。あー巡回者って出てるからこっちだね。いやーちょっと、いやーちょっと速当たりハンターのきついな。いやー撃たせてくれないのお前ら。あーや半分は入らないか、そうなかなかきついな。いやーうーちょっとさ、ちょっとさ、そんな連続で来たらさ、参っちゃうよ。マイキングですよ。いやー、結構食らうなー。ちょっとちょっとちょっと。シールド張ってんだけどね。いや、さっき切ったか、シールド。さあ、終われ。あいつらはもう硬すぎだから、無視だね。よーし。あいつらはもう無視よあのまあダメージは相当食らうけどね、ワンチャン死んじゃうかもしれないけど、まあまあ無視でいいでしょう、あいつらは。さあもうラストの道ですね。いや今回は割とあっさりクリアできてるね。まあ中ボスもそんなに苦戦してないからっていうのはあるけど、どこに中ボス枠って一体誰になるんだろうね。こいつかな。いやでもこいつあれだよな、赤色のやつの介護官だから違うか。やっぱ炎吹き出しマンかね。さてでもなんかどこらかしこになんか太陽発生、あーもう太陽発生の話したらこれですよ開けちゃったよ間違えて大量発生の話したらこれですよ。さあ、ずっとーぶ。こんばんは。ああ、もうこれで最後っぽいね。いやー、イモータルなんちゃらって、あ、名前ちょっと、うろ覚えなんだけど、やっぱこうやって複数の敵には強いね。当てられればの話なんだけど。なんだっけ、イモータルストームか。イモータルストームね。結構やっぱ複数的に相手にするときはやっぱ強いね。で、さっきゲットしたアイテムは何だったっけ、これかな、ブロードソード K かな。あー、なるほど。まあ一時期はね、このブロードソードプラス3にはね、お世話になったけど、あ、こいつ気づいてなかったんだね。バカなやつめ。わざわざ後ろ向いてさ、ご丁寧に後ろ向いてさ、もうバックアタック取ってくださいよみたいな感じではあるよ。こいつはちょっと違うけどな。普通に入ったけど。おお、盾持ちマンじゃん。このタイプも久々に見たなぁ。このタイプは油断してるとあれなんだよね。普通に縦であれしてくるから、受け流ししてくるからね。そういえば最近受け流ししてないなぁ。あ、鍵ゲットしちゃったね。どっちが持ってたんだろうね。どっちが持ってたかちょっと定かではないんだけど、多分縦の方なんじゃないかなぁ。なんとなくだけど。
ああ、そういえばスキルのあれゲットしてなかったね、このステージの。ここでゲットしましたが。で、スタンショット。ああ、スタンショットってことは、何？スタンのあれでも、上げるスキルってことかね。あったね。状態上スタンを誘発する弾を打つと。再使用まで8秒とかかかるって書いてあるけど、どうだかねって感じだね。さてと、あー、このタイプか。介護官じゃねえかよ。赤いやつの方が強いよね、多分。え、今回は、あー、今回はあいつはいないのか。じゃあ、いけますよ。じゃあ、いっちゃうよ。あー、なんか、どっちか一体だな。あ、弾撃ってくるやつっぽいか。ああ、弾撃ってくるやつっぽいな。ああ、こっちの方だね。ああ、仕方ないからお前から相手してやるよ。ちゃんとお前も亡き者にしてやるよ。設定上ではなくね、相手なら。さあ、今回はね、スムーズにクリアできて、もうボスですね。さあ、ひゃった開口のボスって誰だっけ？ ちょっと覚えてないな。誰だったかな。なんかいたと思うんだけど、誰だったかちょっと覚えてねえな。これは、あれか？もしかして仲間に呼ぶやつか。なんか分身を作るみたいなやつなんだよね。誰だっけ、ソフィーのさ、イベント、NPC イベントで、なんか、こいつがミアの弟の、あれになんか、とかいう話があったときに、確かそうだよね。なるほど。お前か。で、これを、破壊しておかないと、こいつの分身が現れちゃうから、まあ、ちゃんと破壊しましょうねっていう、そういうやつだね。なかなか動きが、なんだろう、最初はなんか遅かった記憶があるけど、これ自身にも当たり判定があるんだよね。間に合うかな？間に合ったね。とりあえずとりあえずこいつそこまで、分身のあれが、やばかったけど、そんなに強かったイメージないから、まあしっかり一発で勝ちたいね。ああ、一応こっちの、俺こっちのなんだっけ、ひや型開口の方が多分早くクリアしたはずなんだよね。巨大風穴だっけ、あそこよりもこっちの方が後に来るステージだったんかね。わかんないけど、めっちゃ分身作るじゃん。で、途中から分身作らなくなるんだよね、こいつね。で、こいつの動きが俊敏になって、ちょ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 、足当たんないって。当たってないんですけど。さあ、何お前、ひざまついてんだよ、お前。土下座のつもりか？こいつの判定も結構ガバいな。 ただちょっと一発が結構重いから、予想以上に。シールド張ってるけど、かなり重いものになってるんで、ただのその切りだけでもかなりのダメージがあるから。おお、まだ作ってくるね。まだ、でも HP もうあれだよな、半分切ってるけどね。ちょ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 、ターゲットか。おお、お前、何の見せ場もなく終わっちゃうぞ。 何の見せ場もなく終わっちゃうぞ、お前。あ、来たね。この状態で切ってもあんまり意味がないんだよね。涙3とかしかダメじゃない。これ4とかさ。
そうそう、この状態になったら強かった記憶があるよ。うん、あーちょっと、あーそうだ、なんかこの追っかけてくるなんかウェーブに変わるんだよね。これ自身はそんなに避ける、避けるのむずくなかったと思うんだけど、ちゃあ当たんねえなー、相変わらず相変わらず当たんねえわ。なんでこれ当たんないの、一発目当たってないの分かる、うん、そういうことよ。あっぷね、いやーこれ一回食らうともう避けができないのがきついな。なんだあったっけ、あの技はかなりダメージが高いと。おっぷね、当たったと思った今。なあもうマジで一発目当たるのが きついわ。しっかりあれだね、当たるようにあれしないとね、うん、適当に殴ってるっていう証拠ではあるから。で回復して、まあ、なんだかんだ言ってもう余裕ないね、もう残り3つしかないから回復。くそ、なんで回転で当たんねえんだよ。うわー、くそ当たっちゃったか、ちょっとおこぼれもらっちゃったね。うん、もうちょっとで終わるね。とは言ってもね、油断したらあっという間にいっちゃうからね。ああ、やっぱこいつ足元ガバガバ野郎だな。なんか前戦った時もなんか足元ガバガバだなとかなんか言ってた記憶あるな。ほらよ、うえ、終わりましたね。いやー、このステージは楽だったね。装備そんなに強くないけど、まあ、武器はちょっと強めにしてあるけどね。さあ、先ほどのね、なんだっけ、名前忘れちゃったな、サビの幽谷か、サビの幽谷で、まあとあるロスを倒してきたんで、こいつに報告しましょうか。真相に言ってくれたんだな、すまねえ、助かった。それで中の状況は、めっちゃ早口じゃん、どうしたの。かなり危険なエリアじゃねえか。余裕でしたよ。ダメだ、安全な場所じゃねえと動くは立てられねえ。あ、お前そんなことか、帰ったの。また別の候補地を探さなきゃならねえのか。なるほど、こいつ意外にいいやつだなお前な。お前意外にそういうこと考えてるやつか。一応なんかこいつ保護区出身なんだよね。うん、連れてる仲間はみんな昔馴染みなんだ。そいつら俺が保護区を追放されたら一緒についてきしまったよ。仲間たちが保護区を失ったのは俺のせいだ。だから何としてももう一度保護区に入れてやらなきゃなんねえ。ああ、でもこういうやつに限ってさ、こういう責任感強かったりするよね。何、ちょっと言葉悪いけどさ、ヤンキーとかさ、チャラいやつだとかさ、チャラいやつはちょっとちげえな、うん、そういうヤンキーみたいな人たち、うん、結構なんかね、責任感とかっていうのをしっかり持ってる人たち多いよね。うん、だからね、ちょっと憎めないっていうところはあるんだけど、はい、といった感じでね、今回は、サビの幽谷だね、まあやったんですけど、まあなんだろう、この俺がよく使ってたイモータルストームと相性が良かったのかちょっと分かんないけど、まあそんなに難しくなかったねここは。うん、まあ武器はちょっと変えて、前回と同じだったけど、そんなに硬さもねあれだったし、まあまあまあだったね。で、次回は、まあ前回ゲットしたなんだっけ、あ、沈黙の雪景かに行きたいところではあるんだけど、まあ、せっかくだから血液全部揃ったんで、まあ、血液修復しましょう
回にしようかな。うん。で、あとあの最後の地図も、まあ、そこで、ゲットしちゃいたいと思います。はい、といった感じでね、今回はここで終わります。さよなら。